俺もさ、その結構キッズとかからさ、そのなんかクリスマスになるにあたって、なんか知んないけどさ、そのいたずら電話みたいなのがめちゃくちゃ増えてって、俺のさ、そのあんま普段からさ、なんかこの留守番電話とか結構俺はもう着信自体オフにしてて、でっていうことを繰り返してたんだけど、そしたらさ、なんか留守番電話の着信が、あれなんだっけ、電話のアプリ開くとさ、右下にその要はさ、留守番電話の履歴みたいなのにさ、何件留守番電話の履歴ありますかみたいのって表示されんじゃん。それが今俺は1664件あるんだよ。カンストしないんだね。というか、999プラスとかなんねんだ、これ。とか、もう一件一件出しとこうかな。と思うと、たまになんかさ、そういう、なんだろう、税務局からの電話が入ってたりするから、多分油断はできないんだけど、こういうね、結構、おもろい電話とか結構来たりしてるんだよね。これ、京都府宮津市からの子供なんだけどさ、ゆうたさん、はじめまして、タイガーです。タイガ時間が空きました。電話してきてください。お願いします。では。っていう感じ。こういうのばっか来んだよね、最近。でも、可愛くない？いや、多分ね、小学生とかだと思うんだよな、この感覚は。でさ、もしどうする？もしさ、なんか、クラスでもし、いじめられたりとかしてて、なんか、その、助けを求める先がいないから、もう、ゆうたさんにしか、こういう悩みを打ち明けられる人がいないんです、みたいなさ、そういう SOS の電話だったらどうすんだよ。そう、だから、俺は折り返しも視野に入れたいなっていう。でも、これ、なんか、ここで終わってないんだよね。また続きがあって、これ。これ、京都府宮津市からかかってきてるんだよ。これ、しかも、多分この電話番号、家電からなんだよな。でも、折り返してくださいって言われてるからな。ゆうたさん、ゆうたさん、イこんントネーションばが独特なんだよな、こんばんは。んは。あです。チャンネルガードマンさんに見させていただいております。どうも。This 私の話し相手になってくれませんか。待ってます。失礼しでも、ます。何言ってかよく聞き取れないんだよな、これ。聞き取れないんだよな、マジで。もう何回も俺は言ってるけど、俺は、電話番号は、なるべくかけてこないでくだ、なるべくじゃねえ、絶対にかけてこないでくださいねって、動画でも言ってるからな、それが晒されてももう知らんぞ、俺は。そう、俺もさ、なんか大事な電話とかがあるときにさ、横やりが乱入でドーって入ってきて、いきなり、なんかよくわかんないキッズの電話で妨害されることとかもあるからさ、なるべくじゃないです、すいません。やめてください。絶対ダメです。配信中かかってきたら電話出るよ。でも配信中だけね、なんかかかってこないんだよな。なんかムカつかない？なんかそれ、なんかあえて、配信会を狙ってるみたいなのも、の感じもして、なんかあれだよね。そう、そういう賢さも垣間、そう、そういう純朴ならまだしもさ、そう、賢さ出てくると急になんか嫌な感じになるよね。でも俺が電話番号変えると、そのね、代わりに誰か、その俺の電話番号が割り当てられたやつが、その ね、集中砲火にあるわけだから、俺はこの電話番号と心中するつもりではいるんだけど、そうだね。可愛いロリなら最高だろ。男しか来ねえ、電話マジで。なんかね、声が変わりかけの、なんか、男の子からしか来ねえんだよな。女の子から留守電来たことないね。